25日は10月の15日、水曜日の日替わり竹部でございます。さて本日の東京外為市場でございますが、106円台の後半から、107円台に押し上がって、本日はご当日需給もあったんでしょうかね。それに加えてでございますが、AK もしくは米系一部ではですね、長期資金運用でのフローというような形でも言われておりましたが、107円台前半から半ばを意識させるような展開、そうなりますと欧米市場においてですね、株式動向、そして、米国のやはり長期債金利、長期金利の動向に合わせてになりますでしょうかね。ドル円がどの程度まで107円台の半ばから後半に押し返すことができるのかどうか、この辺が大きなポイントになってくるのかなというふうにして考えております。つい先だってご案内させていただきました週刊レポートでもですね、106円台の60銭80銭台ぐらいで値が固めができるのかどうかがポイントというふうにして申し上げました。まだちょっと油断は禁物でございますけれども、なんとかこの辺が足元固められたのかなというところが本日の東京外為市場ドル円相場でございます。加えてでございますが、独立行政法人 GPIF に関して、塩崎厚労大臣からですね、これゼロベースにしてもう一回見直すんだとこういうような形でですね、運用改革に対する期待感もちょっと盛り上がったというところで、この材料をもう一回蒸し返してくるのかどうかが、欧米動向、そして合わせてでございますが、やはりエボラ感染のヘッドラインニュースですね、そうしたところもちょっとリスクオンオフにつながりかねると、つながる可能性があるということでございますので、十分ご注意をしていただければと思います。さてそして本日でございますが、もう一つ、ちょっとご案内させていただこうかと思います。本日でございますが、30分特番1ドル110円達成後の見通し秋の陣と題してですね、実は私竹部が、30分特番のウェブセミナーの方を収録させていただきました。もう現在夕刻でございます。もうすでにですね、当社サイトもしくは関連サイトからご覧になれるように手配されておりますので、どなたでもご覧になります。ぜひご覧になっていただければと思います。本日の夕刻10月の15日付でご案内させていただいております。ちょっと相変わらず暑苦しい顔ではございますが、ぜひご覧になっていただければと思います。さて、今回こちらの方でもドル円、そしてマーケットの動向としてもドル円の方が注目されたんでございますが、非常に地味に、実はちょっと警戒している通貨がございます。秋の5ドルを左右するものは何だと。実はですね、今なんとか堅調性、ドル円相場の上昇に伴ってという言い方をしていいのかもしれませんが、5ドル円の動向に意気を揉んでらっしゃる方々が多いのではないかなと思いまして、今回のタイトル秋の5ドルを左右するものは何だとさせていただきました。特に5ドル米ドルにおいてでございますが、数年ぶりにですね、5ドル安、米ドル高というような形、これはいずれにしても雇用関連指標もしくは5ドルに対する、通貨高牽制というのが RBA の要人からなされてというような経緯はもう皆さんご存知かとは思いますが、ちょっとヒストリカル的な水準を今後も攻めていくようですと、やはり5ドルの動きというのはこれ警戒せざるを得ないのかなというふうにして感じました。で、改めてでございます、5ドル円を見ているんだという方々におかれましては、5ドル円だけではなくてドル円、そして5ドル米ドルの動きも十分ご注意をしていただければというふうにして思います。知らなかったという方々はあまりいらっしゃらないかとは思いますが、計算式の方もちょっと改めて再確認していただければと思います。5ドル米ドル×米ドル円が5ドル円の計算式ですよということでございますので、いうことというか、これがルールでございますので、 0.87 の40 ×、107円の50銭すると、93円の95銭、こういった形で、常々他の通貨の動きを、十分ご注意をしていただければと思います。もちろん5ドル円が単体で動くということも否定しません。特に FX ユーザーの皆様方から5ドルが円売りというような形で、動いてくる場面もあろうかと思いますが、原則5ドル米ドル、そして米ドル円が5ドル円の運命を左右するものであるレートだということ。そしてもう一つなんですが、ちょっとこの右側見づらいかもしれませんが、オーストラリアの、特に産業という言い方をすると、
ご存知の通り鉱工業に関する、まあ、商品系の、商品産業でございますが、そうしたものの輸出の相手先というのは中国がメインですよというところでございます。そうなりますとですね、まあ、日本においての輸出額というのはあまりここ実はあまり増えてないんですね。そうなりますと、まあ、本日はマネーサプライの中国指標、まあ、もしくは消費関連指標というのも本日発表されましたが、今後でございます。まあ、10月の21日になりますけども、中国の小売上高であったり鉱工業生産、もしくは10月21日ですね、同じ日でございますけども GDP、 こうしたものによって、まあ、ちょっと数日先のタームになりますけれども、こうしたものがですね、豪ドルを大きく左右していくものになるというふうにして、指摘可能でございます。まあ、目先でございますけれども、やはり中国の経済指標に左右されて、そして豪ドルの経済指標においては、ちょっと今週はもうあまり重要視されるものがございませんので、中国の経済関連指標、そして、まあ、日本のファンダメンタルズ合わせて、米国のファンダメンタルズ、まあ、要は豪ドル、まあ、失礼、豪じゃないですね、オーストラリアの国以外、日米中というような経済指標に十分注意をしていただいて、豪ドルお取り組みをしていただければという、まあ、再確認の意味で、今回こちらのタイトルご覧になっていただければというふうにして思います。さて、そして本日水曜日でございます。ちょっと繰り返しになりますが、豪ドル円に豪ドルに関してでございますね。初心者が陥る為替の罠と、ちょっと先ほどと、まあ、引っ張ってる形になりますが、ドル円は主役にあらず、まして豪ドル円はという副題でございます。要はですね、世界の主要通貨ペア、初心者の方々、特に、まあ、豪ドル円だ豪ドル円だと、豪ドル円が面白いんじゃないのというふうにしてご興味を持ってらっしゃる方が多いんじゃないかなというふうにして思いましたが、やはりですね、ちょっと、せんないところではございますが、円というものに関して、もしくはクロス円、まあ、ドル円、残念ながら世界の主役の通貨ペアではございません。これ、まあ、以前もちょっと申し上げた記憶ございますが、ユーロドルであったりだとか、まあ、他の通貨ペアが主役であるというところです。シェアの方をご覧になっていただければと思います。そして、まあ、ちょっと竹部のイラストペコリンチョというような形になっておりますが、神妙な顔をしておりますが、豪ドル円この中にはございませんね。 その他の通貨ペア、まあ、4% の中にインプルーブされていると思いますが、 1% もないというところでございます。非常に、せんないところではございますが、豪ドル円というものは、やはり、主役ではございません。そうなりますとですね、初心者の方々、豪ドル円単体で、もちろん豪ドル円だけでも十分動くんですが、豪ドル円の、まあ、主役となりうる時間帯というのはやはり、アジア時間でございますので、そうなりますとアジア時間以外は何を見る必要性があるのかというと、リスクオンリスクオフ、もちろん通貨ペアだけではございません。債券市場であったり株式市場であったりというふうになろうかとは思いますが、やはりドルに関連しての動き、そうなりますと豪ドル、まあ、米ドルであったり、もしくはドルがどういった動きをするのか、ユーロであったり、もしくはまあ、ポンドであったり、まあ、もちろんドル円というような形になろうかと思いますが、こうした動きを見てですね、豪ドル円をお取り組みをしていただければというふうにして思います。当然マーケットが小さいとですね、値が飛びやすい、まあ、流動性が低い分だけですね、ふとした大きな材料で値が飛びやすいというところは、まあ、皆さんご存知かとは思いますが、特に現在のこの豪ドルの環境、置かれてます豪ドルがちょっと下押し加減になってきているということで、まあ、ここでもちろん大きく反転していく可能性もあろうかと思いますが、リスク管理の方はですね、十分ご注意していただいてお取り組みをしていただければというふうにして思います。以上、10月の15日水曜日の日替わり竹部でございました。